もしも宇宙でくしゃみをしたら、宇宙飛行士が語る意外すぎる事実。もし宇宙でくしゃみをしたら、それシャレにならないレベルで危険です。宇宙服のヘルメット内でくしゃみをすると、顔に唾液が飛び散って視界が完全にぼやける。しかもすぐに拭けない。ヘルメットの中では手が届かないんです。だから宇宙飛行士はくしゃみの準備も訓練のうち、あらかじめ顔を下に向けて顎のあたりに飛ばすよう意識します。それでも問題は残る。宇宙服の中は密閉空間なので、くしゃみ一発で内部の圧力が乱れる可能性もあるんです。 NASA ではくしゃみは慎重にと指導されています。宇宙では何気ない反射動作が命取りになることもあるんですね。